元気出していこう、てっちゃんねる。元気出していこう。てっちゃんこと荒川哲夫です。川島亜美です。元気出していこう、てっちゃんねる。この番組はてっちゃんこと大阪市立大学の学長で医学博士の荒川哲夫先生と一緒に、病気や健康のことから身近な話題まで幅広くお届けいたします。大阪を元気に、さらには大阪から関西を盛り上げようという番組です。今日も最後までお付き合いください。この番組は小野薬品工業の提供でお送りします。小野薬品は挑み続けている。それがどんなに難しい挑戦だとしても、新しい薬を待つ人々のために願いを込めた新薬を世界のあなたに届けたい、小野薬品。ではてっちゃん先生、今日のテーマを発表してください。はい、今日のテーマは COPD を理解して大阪を元気にです。 COPD って何のことか分かんないと思うんですけどね、中で説明をしていただきますね。はい、私も分かりません。ゲストは前回に引き続きまして大阪市立大学呼吸器内科学浅井和久准教授です。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。 COPD って歌丸師匠がねキャンペーンでやってみたことないですかね、ポスターAC の CM かなんかでも見ていたような気がします。この方は COPD、 COPD だったんですよね。この COPD どんな病気なんでしょうか。これ英語の頭文字を取っているんですけれども、はいはい、日本語では慢性閉塞性肺疾患っていうような漢字ばっかりの名前になるので、はい、海外でも通用しますし、漢字ばっかりよりもアルファベットの方がいいのかなということで、日本でもこの COPD っていう風に頭文字で呼ぶようになっておりますが、実際は慢性気管支炎とか、はい、肺気腫って呼ばれていたようなご病気を COPD というような風に、まあ、一つにまとめたっていう、まあ、病気の概念です。だいたい酸素必要とするような方の多くはこの病気でしょうね。そうですね、はい。原因は何だと言われてるんですか。はい、主にですね、まあタバコなどの、まあ、煙ですね、はい、煙の中にはですね、まあ、有害な物質が含まれてますので、はい、肺の中に吸い込みますと、はい、肺の中にそれが沈着しまして、そこで炎症を起こして肺がこうダメージを受けて肺が壊れちゃうっていうようなご病状になります。なんかあんまりタバコばっかり吸ってると肺がなるよってこう、ねうんうん、言っちゃうんですけど、うん、その以前にも COPD という病気がいろいろ潜んでいるということですよね。うんうん、炎症を起こすのでね、慢性の炎症を起こして、その行き着く一番最後のところがまあ癌やけども、はい、その過程の中でその炎症に伴っていろいろなことがね起こってくるから、はいはいはい、これ何人ぐらいの患者さんがいらっしゃるんですか。日本で一般の方々で肺機能検査したりしまして、はい、検討されたデータがあるんですけれども、まあ、おそらく500万人以上、530万とも550万人とも言われている現状があるんですけれども、はい、実際は病気と診断されずにですね、治療も受けられずにいらっしゃる方が大半だっていうのが現状です。 COPD の症状は大きく3つでして、はい、咳、痰、そして動いた時の息切れなんですけど、はい、おタバコ吸ってる方は、はい、まあ、咳とか痰が出ても、まあ、タバコ吸ってるからねってみんな思いますし、ご高齢になってまいりますと、うん、動いて多少息切れするのは普通かなって皆さん思うので、うん、本来はそういう症状でも一度病院を受診されて検査を受けいただくのが望ましいんですが、年のせいかな、タバコのせいかなっていうことで病院を受診されないっていうことが多くって、なかなかこう診断を受けておられないっていうのが現状ですね。なんか痛いとかだと、あと熱が出たとかだと病院行くんですけど、なんか普段からゼロゼロしてるなぐらいやと耐えられなくもないっていうので、それで病院に行ったら、はい、
タバコやめなさいって言われるに違いないと思ってる人も結構いるかもしれませんね。だからそう、これちょっとラジオ聞いてらっしゃる方はドキッとされてるかもしれないんですけど、うん、これじゃあもう一個怖いこと聞いておくと、死亡原因の全体の何位ぐらいでしょうか、これは。そうですね、うん、日本ではですね、男性の方が喫煙率が高いので、はい、まあ、男性ではだいたい死亡原因の7位というふうに言われてますね。結構高いですね。結構高いですね。で、まあ、全世界に目を向けますと、はいはい、実は日本がかなり超高齢国なので、はい、高齢化進んでいるので、いろんな病気で亡くなる方が多くなっているんで、はい、海外だと日本ほど高齢じゃないので、はい、COPD の影響がより濃く出ますので、うん、全世界でいくと COPD は死亡原因の第3位になります。かなり上位ですよね。怖いな、うん、喫煙者はどれぐらい発症するとか分かってるんですか？そうですね、はい、まあ、喫煙されてる方に、まあ、エクスキューズを与えるわけではないんですけれども、はいはい、全員がなるわけではございません、はい、15% から 20% ぐらいの方が喫煙によってこの COPD になるというふうに言われてます。うん、あ、思ったより低いかもしれないです、ね、そうですね、はい、各個人の持ってる体質の違いがおそらく関係していると思われてまして、うんうん、タバコの中の酸化ストレスが肺にダメージを与えるんですが、うん、この酸化ストレスに強い体質の人と弱い体質の人がいらっしゃって、うんうん、少々タバコ吸ってもタバコの酸化ストレスをこうそれに対応できる人は、まあ、COPD までは至らないんですが、はい、酸化ストレスに弱い人はなってしまうと。患者の立場になったら、はい、じゃあその酸化ストレスに強くなる方法を教えてくださいということで ありますか、まあ、実際その、はい、事前にですね、あなたは酸化ストレスに強いですよ弱いですよっていうのはちょっと調べる方法は今のところはないんですが、まあ、私たちの研究とか、動物実験ではですね、酸化ストレスに強い人弱い人っていうのは調べることは実は可能でして、はい、肺の中の細胞を取ってきたりしますと、そもそも酸化ストレスに強いタンパク質が多い少ないがやっぱりあって、COPD になりやすい人は酸化ストレスに対応できるタンパクの量が少ないんですね、はい、酸化ストレスに強いから吸っていいよって私たちも言えないので、一応皆さんにはやめていただきたいなということですけれども、太鼓判をしてしまうことになりますもんねOK っていうわけではないんですよねそのタンパクを増やすような方法とかね、例えば食べ物とか、はい、もうそういうのでタバコ吸うことを勧めるわけじゃなくて、うん、そういろんなことに、いいと思うんですよ。悪さをするものっていうのは、はい、煙にもあるけれども、うん、そのいろんな食べ物にも含まれているし、はい、だからそういうのは COPD だけじゃなくてね、病気の元になるから、うん、強くなれれば、はい、すごく健康にね、コロナにも勝てるかもしれませんもんねもしかしたらさまざまな有害物質からこういう生活したらいいよとか、ね、はい、まあ、例えばですね、ポリフェノール類ですね、うん、まあ、私たちがまあ実験したものでは、大豆から抽出されるイソフラボンって言われるようなポリフェノールは非常にこう酸化、抗酸化能が高くってですね、ネズミをCOPD にするような実験をしながら、その大豆を食べてもらうと、COPD が予防できるっていうようなこともありますし、また食べ物以外もですね、運動をすることでですね、筋肉から酸化ストレスに抵抗できるようなタンパクを作ってくれるような働きが運動にはありますので、運動がこの COPD を予防できるっていうようなことも動物実験で確かめています。はあ、運動っていうのは、まあ、いわゆる有酸素運動と言われるようなそういう運動ですか？そうですね、はい、筋肉を使うようなで、まあ、かつ有酸素運動が望ましいですね、はい、激しい運動しすぎるとかえってね、活性酸素が出たりとかするから、難しいですね、運動といってもジョギングとか、はい、持続できるような、ちょっと汗をかくようなね、そのぐらいの運動っていう、それが一番いいんじゃないですかね。プラス豆腐食べたり納豆食べたり、そう大豆イソフラボン、赤ワインもいいかもしれない、ポリフェノールですよね
なるほど、うんうん、やれることはいろいろありそうですよね、うんうん、そしてもうこの COPD になった方、うんうんうん、現状として病院ではどんな治療されてるんですか？そうですね、壊れてしまった肺をまだ再生する、はい、治療というのはまだ確立されていないので、戻らないんですか、ですので、はい、今その残されている肺をできるだけ効率よく使おうということで、はい、気管支拡張剤といいまして、はい、空気の通り道をこう広げてあげるようなお薬をですね、使うというのがまあ治療の基本になります。あとプラスですね、非薬物療法、薬以外ですけれども、はい、運動がいいわけですので、リハビリテーションを行ったり、はい、感染によって悪化する病気ですので、はい、ワクチンをしっかり打ったりっていうような、インフルエンザもそうですし、うん、肺炎のワクチンを打ったりっていうようなことも、うん、皆さんには基本治療としてお願いしております。特に、ね、感染症がね、悪化の原因になってきますよね。だから肺に感染しないようにっていう意味ですよね、はい、うん、ちょっと元に戻らないというと絶望的な気分になってしまうかもしれないですけど、残った肺をしっかり温存するためにもいろんな方法はあるという、うん、そのうちその、まあ、再生医療とかね、そういうのが進んでくれば、はい、またそういう道もね開けるかもしれませんから、うん、できるだけ長生きしてもらった方が、あ、そうですよね、うん、まあでもどちらにしてもあまりタバコ吸われる方も、うん、量を少なくしていくとか、そうそうそう、ね、うんうん、やめれるもんならやめていただくとか、うんうん、あとやっぱもう運動と食事って、ね、うん、言いますけど、うん、やっぱり大事なんですね。そうですね、うん、というわけで2回にわたりまして、大阪市立大学呼吸器内科学准教授の浅井和久先生にお話を伺いました。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。ではてっちゃん先生、今日の一言よろしいでしょうか？はい、今日はね、はい、もう準備に準備を重ねて持ってきましたからじゃあ言いますよ。楽しみです。はい、川柳でね、川柳で、はい、はい、禁煙を何度も諭され、はい、すいません。可愛いですけど、これも奥さんからしたら怒られるやつですよね。すみませんと、もうすいませんということで、うまかった、ありがとうございます。よかったら皆さん使ってみてください。来週もお楽しみに。小野薬品は挑み続けている。それがどんなに難しい挑戦だとしても、新しい薬を待つ人々のために願いを込めた新薬を世界のあなたに届けたい。小野薬品。元気出していこう。てっちゃんねる。さあ、番組では健康についてのお悩み相談、てっちゃん先生に聞きたいこと、何でも結構です。お便り募集しています。メッセージを紹介させていただいた方には、てっちゃん先生のあなたの主治医が名医に変わる本をプレゼントいたします。メールの宛先はアルファベットで TE 数字の2で、てつアットマーク OBC1314.co.jp、 ファックスは06-6577-0301、 おはがきは郵便番号 552-8501、 ラジオ大阪元気出していこうてっちゃんねる、こちらでお待ちしています。また番組のホームページからは過去の放送が聞けます。聞き逃した方はぜひ聞いてアクセスしてみてください。元気出していこうてっちゃんねる、ここまでのお相手はてっちゃんこと荒川哲夫と川島あみるでした。それではまた来週。この番組は小野薬品工業の提供でお送りしました。お聞きいただきましてありがとうございました。チャンネル登録お願いします。